スシローです。いただきましょう。開けますよ。ああ、オープン。じゃーん。うまそう。いただきます。いただきます。お疲れ様です。うまい。何からいくんですか？そうそう、サンマ。あ、それサンマ？あ、いいですね。取りづらいところにあるね。このサンマをいただきます。うん、うまいね。うまい。ああ、幸せだな。雪降らなきゃいいな。でしかもさ、朝一はすごい白銀の世界を撮れたの、写真で。はいはいはい。でももうすぐ溶けちゃって。1月降ったんだね。しかも山の上だからさ。ああ、そっかそっか。間違いなく降るのか。